穂先を左上からゆっくり下ろし、筆の軸を回さずにゆっくり真横に運びます。羽の前に一度止めてから真上に跳ねます。腕の軸を回さずに曲げているのがわかりますね。それでは曲がりを筆使い練習紙に書いてみましょう。